で4番目、営業。まあ分かりやすいけども、これはもうネット営業かアナログ営業、まあ、今日の話の根幹です。そういったところを今日は取れる。それでこれ大体できてないですね。顧客対策。まあさっき言った、商品戦略、客層戦略、エリア戦略、まあ、そこ大体うち絞れてますよ。で営業戦略、まあうちは大体営業もできてますっていう経営者に限って顧客維持戦略っていうのがざるの会社があるんですよね。常に毎月新規を追っかけていて全然リピーターがない、これは紹介が起きない。2009年5月に水戸である住宅会社が潰れました。グリーンハウジングって会社、紹介率が 7% 以下でした。これ住宅会社ではもう 10% 切るともう幕症状ですからね。常総市、茨城県のちょっと南の方にですね、竹村材木店っていう会社で、ここは紹介7割です。つまり黙ってても仕事来る、これもう理想的ですね。ちょっと両極端な事例話しましたけれども、まあリピーター戦略から、紹介促進戦略っていうのは意外と経営者やってるようでやってないんですね。徹底的にやるともうそれだけで業績上がっちゃいます。後からちょっと出てきますが、ケーキ屋さんとかお花屋さんから僕コンサル受けたらもうそれだけアドバイスします。それだけで業績変わっちゃうっていうのがありますね。もう余計なこと何もやらなくていいと。この8つの中で他何もやらなくていいから顧客維持戦略だけやるっていうふうにアドバイスするパターンがあります。それはもういわゆる季節商売とかリピーター系の商売の場合ですね、花屋さん、ケーキ屋さん系、そういったのは大体この顧客維持戦略だけでなんとかなっちゃうというものですね。以上5つが内部対策なんです。いわゆる、まあ、外部対策ですね、外に向かって何をやるで、6、7、8、残り3つが内部対策、つまり財務戦略、それから組織戦略、時間戦略、これ3つともですね、まあ言ってみれば内側の戦略なんですね。財務、お金どうするかって話、資金調達どうするか、組織戦略、まあ内部の人どうするか、人に関すること、これは中小零細企業はそこそこでいいんです。社長の実力で8割決まるっていう武田先生言ってます。ただうちは社員がね、出来が悪くて何業績伸びないんだろう、そうじゃないです。社長が悪いんです。零細企業は社長の能力で8割業績決まるんです。